松の木で小舟を。いいえ、村娘が松の木を持ってきたからゆりかごを作ってる。小舟は売れてないのか。さっぱりだ、魚がいないしな。腕のいい船大工だが、それ以上にカードが得意らしいな。勝負するか。いつでも相手になろう。ルール通りカードはいただく。まいって、そんなに強いならハディに挑戦してみるといい。少し抜けたガキでみんなにバカにされてるが、あの男爵を任すほどの強さと肝っ玉だって噂だ。全部勝ち取ろうとしてもできやしない。戻ったか。よかったら。ああ、グエントならやるぞ。私が持っているコレクションからカードをかけようか。心を読んだのか。神様はお見通しだ。私にお告げをくださる時がある。ほんのたまにな。決まってつまらんことしかわからんが、おかげで鳥の糞は避けれるが、グエントの手は教えてくれんよ。始めるとしよう。
言者なんてこんなものだ。秋にキノコがどこに生えるかは分かっても、ゲームの行方や勝ち方となるとさっぱりだ。見事な勝ち方だった。これはお前のものだ。他に相手をしてくれる人を知らないか、ベレンジャー。あんたと勝負できそうなのは一人しかいない。ミッドコプスに住んでるハディって男だ。まだ若造だが、舐めてかかると痛い目に遭うぞ。グエンとはやるのか。みんなハディをバカだって言うけど違うよ。ハディは畑仕事は苦手だし、魚も取れないけど、カードでは負けないんだ。ハディはグエンとはやるよ。ではやろう。来ると思っていたよ。負けちゃった。しょうがないな。やるよ。来ると思っていたよ。